どうも皆さんこんにちは。今日もダークソウル3続きからやっていきたいと思います。前回ですね、こちら古竜の頂で無名の王を倒しました。ついでにですね、今作の青ニートワークさんでありましたオクトさんですね、こちらも倒して、この光る流体石と、光る流頭石ですね、これを手に入れました。まあ完全なる竜に至ったというわけですね。見よこの方向を。そしてやんちゃな腕が敵を叩き潰すということでね、まあそれは置いといてですね、でもうラスボス行こうかなみたいな感じだったんですけど、ちょっとその前ですね、ここで取り直し、ありました。ちょっと走って取っていきたいと思います。ちょうどいいんでね、まあ、もし死んだら死んだでこの流体から溶けてしまうので、まあ、それもありかなとね。こちらですね、こちら。やばい。ここが、はい、追い人の位牌ということで、はい、お前ら、死ぬと、完全に死にきってなかったと思うんですけど、流体が溶けちゃいましたね。はい、というわけで、改めてこんにちは、コーニーでございます。それではですね、改めて最初に戻って、玉座に王たちを連れ戻していこうと思います。もうすでにエルドリッチとかね、新人の感じ者たちは戻しましたんで、他の2体ですね、やっていきたいと思いますね。はい、というわけで、とりあえず、この格好じゃね、ちょっと恥ずかしいんで、いつもの服ね、着ていこうと思います。まあ、まずはね、チブを隠さないといけないので、人の尊厳、最低限の尊厳を守るための装備ですからね、チブを隠して、で、おしゃれ装備であるね、魔術師の手袋を手にすると。で、最後なんでね、頭どうしようかなというところなんですけど、まあ、一番ね、長く愛用してきたこの奴隷頭巾、最後もね、やっぱこれでいきたいと思います。完璧ですね。よし。というわけで、まずは玉座に頭を戻していく前にですね、バー様にさっき手に入れた位牌を渡しておこうと思います。well met. How? 位牌を渡す。竜追い人の位牌を渡す。Gracious.Passing fine ash thou hast given. Let this ash bestow nourishment. I only hope these new wares content thee. で、まあ相変わらず何、あ、この辺だ。はあ、はあははあ。あ、これ個数制限ないっすね。鱗と光、いやこれはありがたい。現盤は別としても他のやつは全部いけるっちゅうことですね。これで助かるな。じゃあ戻してまいりますんでよろしくお願いしますね。じゃあまずエルドリッチさんでしょ。で、ルドレスさん先に、やっぱりねセンターは後回しにしておいた方がいいですよね。ここで巨人用具の頭ですね。はい、ドン。深淵の感謝戻ってるんで、最後ですね。よし、行きましょう。はい、さ。はい、ドンで全部首揃えましたね。で、お、座して動かなかったヒモリ目はついに動き出しましたね。ちょっと邪魔したろ。あ、そこまでですか。はい。The five lords sit their five thrones. All thanks to thee, most worthy of lords. Ashen one, with the lords as thy witness, bend thy knee afore the bonfire's coiled sword.And let the Lord's embers acknowledge thee as their true heir, a true lord, fit to link the fire. Ashen one, kill me. I was at. Okay. じゃあひざまずきましょう。ひざまずく。
Noble Lords of Cinder. Oh! The fire fades. Glorious, I'm almost there. And the lords go without thrones. Surrender your fires to the true heir. って感じですね。Let him grant death to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame. じゃないあ最初の日なろあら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 ちょっと待って暗くて見えん暗くて見えんよ私に火をください私に火をよし明るいねなんかすごい荒れ果ててますね。結局図はそのままなのか。ちょっとね、探索だけしときたいですね。ないっすね、外だけですね、そうするとはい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 根こそぎなくなっとるじゃないですかへぇ、あ、変わり火ん始まりの日に向かう最初の日の方ほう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 なんかもう待ってる感じするねえ、そうか、かがり火あるじゃん、あっちに。なんだこれ。これは？なんだ、今更吹き溜まりかよ。もう終わっちったわ、吹き溜まり。今行っても、なんもいねえよ。もう。ちょっと向かう前にですね、前回倒した無名の王の、ソウルでね、ちょっと連成できるのがあるんで、ちょっとそれ欲しいんですよ。とりあえず一旦ですね、先ほど死んだところに多分落ちてるであろう私のソウルを回収していきます。ソウルだけ回収してみよう。よしよし。危なかった、危なかった。よし、回収。逃げよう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 相手知らねえよルドあれルドレさんってもしかしてあれかさっき灰になって死んでるね死んでますね調べるあソウル連成できるじゃん誰が連成してるんでしょうねこの謎のでちょっと作りたかったのはこれです嵐の極限
極限フェチの私はね、ちょっと極限ちょっと作っときたいんですよね、これ。ちょっとこれ作っちゃいます。大極限じゃないから多分、ちょっと違うんでしょうけど、これ、アイテムは、アイテム取りたい、あ、アイテムは広い。背中を向けないとアイテム取れないっていう謎仕様。図解の指輪、なんだこれ。これですね。敵から狙われせ、あー、誘いどころ的な。なるほどね。よし。したら、あー、つかすごいな。本当になんかいろんなのごじゃごじゃってなってますね。もう迫ってきてる、迫ってきてる。城？あ、城とかもこう、うわ、すげえな。はあ、よし、行きましょうか。長い長い坂道を上上へとただ登っていく作業ですよ。あ、さすがにでもここアイテムねえよね。アイテムあんのかな。ん、まだこれ、ここが頂上かな。うわ、いるよ。なんかいるよ。あれボスでしょう。しかしなあ。あ、ボス行く前に一応、ステータスオーバー。これですね。レベル80で装備はこんな感じになってます。途中から極限切り替えかもしれないですけど、まあ、所持重量の関係でね、まあまあまあ。まあいいでしょう。うん、まあまあまあ。あ、で、これいらねえや。いらねえやつ外しておきましょう。残り火は、あ、儀式層のかけら。居並んで空をつく。儀式層を召喚する。あ、どういうことこれ。あ、ちょっと使ってみていいですかこれ。ん？使えねえし。じゃなくて、ですよ、あれですよ。あれ、あ、残り火これですね。よし。よし。あー、あれラスボスですね。間違いないですね。よっしゃ。というわけで、これですね、レベル80で挑んでいきたいと思います。いやー、これ最後の戦いだと思うと、ちょっとね、うん。なんとも言えぬ気分になりますね。よっしゃ、行きましょう。あ、当たってきたね。おお。あ、違う。天眼鏡使っちゃった。バッカ。
プしとくのずるくないですか。そんなことない。終わってるじゃん。魔法使いモード終わってんじゃないのそれ。ずるいな、ずっと出るのか。しれっとこのね、老老の極限に変えてしまうという。なるほど、こんな感じか。いろんなパターンを切り替えてくる系ですね。めっちゃトゲトゲしてる、トゲトゲしてる。よっしゃ、よし、ちょい、お願いします。締め取りたい。ああ、びくってした。ああ、打ち上げられた。ナイス。あ、止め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 。これダメなやつだ。いけねえやつだ。よし。社長。よっしゃ。あ、これクイーンじゃない？あねえ、これ胸やつだわ。あるんだやっぱり。グイもやってたよね。あれね、やーべえ、超無のやつなんですけど。違う、やばそうだ。よいしょ。これやばくね、やばくね、やばくね、大丈夫、やばくね、やばくね。あしゃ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 。あーなるほど、シンプルに強いやつだ。あら、好きよ。あはは、あはは。痛い痛い。よいしょ。
ましょう。っちゃうんだこの距離。やられた。はい。前だ。よし。一回だけ切る。前で。
ああ、これやばいかも。やばいかも。やばいかも。殺生誠だ。相変わらず殺生誠してるな。あ、これ止めながら。ありがたい、ありがたい。それはないっす。よいしょ。あ、いけるかな。あ、いった。よっしゃ、いった。ほら、オーバーキルじゃい。ほらほらほら、よいしょ。はい、俺たちのソウルゲットで中。やったー、皆さん来ました。終わったよ。強かった。これシンプルに強かったっす。シンプルに。よしよしよし。そしたら、あ、これ日森目さんのやつだよね。これは始まりの火を継ぐ。どっちか選べんだよな。いや、暗闇もういいでしょう、棺は。せっかくね、瞳に返したし、普通のね、ひもりめ召喚しちゃいましょう。イエス。おいでます、ひもりめ様。少ないんかい。The first flame quickly fades. Darkness will shortly settle.But one day, tiny flames will dance across the darkness. Like embers linked by Lord's Pass. これ、次の終わりということで。いやー、終わりました。ダークソウル3、最後まで来ましたよ。いやー、めちゃくちゃ面白かったっす。やってない人はぜひやってもらいたいですね。気が強いので心折れそうにはなるんですけど、絶対倒すきっかけというかね、糸口ありますんで、まあ、成し遂げた時の達成感をインスタントに味わいたいって方はぜひやってもらいたいですね。人生で成し遂げるって結構難しいですけど、このゲームで成し遂げるって結構ね、やってできないことはないですから、やってない人には絶対やってもらいたいですね。マジで傑作なんで。いやー、よかったっす。まあ、エンディングは最後まで一応流させていただくんですけれども、まあ、適当に喋ることがなかったら頭ありますんで。いや、でもですね、やっぱりね、レベル80だからかもしれないですけど、違うっすね、多分ね。先にゲール G とか倒しちゃったから、なんとなく無名の音とかね、
最後の王たちの化身とかね、そこまで強くは感じなかったですけど、それでもやっぱり1時間以上、1時間半とかどっちもかかってるんで、すごいね、やっぱりそれがぬるく感じるほどゲルジーは強かったんだなって今更ながら思いますね。カッチカチだったもんな。多分レベル帯がもうちょっとね、あと10とか20とか上げたダークアイディダムボスだったんでしょうね、あれね。まあそれを倒したっていうのもなんとなく誇らしい気分であるんですけど、いやーでも良かったです。やってない人はぜひね、やってみてください。でエンディングに関してなんですけども、今火を継がないエンディングをやってるんですけど、あと3つ、やるらしいです。もうすでに調べてはあるんですけど、普通に火を継いで終わるエンド と、今回全くやんなかったんですけど、最初の方で、助けた巡礼者、名前忘れちゃったんですけど、あれ関連のイベントで、モーチャーの王になるみたいなエンドがもう一つで、もう一つがですね、さっきひもり目に、消えてきますよみたいなので終わったんですけど、あのひもり目を最後ちょっと動けたんですけど、あの場所で殺すことができるらしいんですよね。でそのエンドの4パターンがあるということで、もし気になる人がいたらね、YouTube とかネットで検索すればゴロゴロ出てくると思いますんで、そちらで見てください。一応この動画はですね、これで終わりになりますので、ここまでご視聴していただいた皆々様方には本当に感謝の言葉しかありませんので、いや本当にありがとうございました。一応これシリーズ2つ目ですかね。私も YouTube 始めてから、2つもゲームは完結できるとは思いませんでした。次回ですね、また新しいゲームをやっていこうと思いますので、よろしければそちらの方のご視聴もね、よろしくお願いいたします。じゃあですね、ちょっと私黙りますんで、ゆっくりですね、エンディングを眺めていただければと思いますので、それじゃあさようなら。
このまま2周目の世界を始めますか？今始めない場合は、後で最初のかがり火から2周目の世界を始めることができます。2周目の世界を始めませんということで。無印だとね、もう強制的に2周目、ラスボスのグイン倒してと入っちゃうんですけど、3とかね、2もでしたっけ？忘れちゃったですけど、まあこうやってね、自分のタイミングで行くことはできますんでね。よし、ちょっと会話変わってるかな。Ashen One, thou wishes, and I am a fa- thou hast given. Ashen One, kill, I will resurrect them. Mayst thou? ちょっと確認なんですけど、これ始まりの日の路行くじゃないですか。これで行くと、棺できちゃうんですかね。できちゃうんですかね。いやでもまさかね、まさかそれはないと思うんですけど、どうせないっしょ、そもそもかがり火が。かがり火がないもん、まず。あ、かがり火がないから棺どころじゃありませんよと、そういうわけですね。よし、じゃあですね、本当にここまで見てくださった皆さんありがとうございます。次回もですね、また別なゲームで頑張ってやっていきたいと思いますので、よろしければそちらのご視聴ね、ご視聴をよろしくお願いいたします。あとね、まあこれ個人的に適当にやったりもするんで、まあ面白そうなやつが上がったらですね、またダークソウル3投稿するかもしれないんですけども、とりあえずここで終わりという形になります。いやー実際ね、いくつだ、40いくつか、50届かないぐらいだと思うんですけど、まあね、ここまで無事に続けられてよかったですよって、これかがり火はね、さすがに火はつげねえ、あ、火消えてますわ。火消えてんじゃん。はい。というわけで、ここが、火を継がなかった、火が消えた世界ですね。となっておりますのでね。いや、それじゃあですね、ここまでご視聴本当にありがとうございました。語りは私、高2でお送りいたしました。じゃあ、次回以降もよろしければご視聴よろしくお願いいたします。それじゃあ、さようなら。バイバーイ。